音楽で旅をするチャンネル音旅、こんばんは、オガウェイです。今日はオガウェイ楽曲制作への道です。教えていただくのは海外のレーベルから数々の楽曲をリリースされている森本先生です。この動画は森本先生とのコラボになっていて、この動画を踏まえてさらなる深掘りをした動画っていうのが森本先生のチャンネルの方でアップされています。ぜひそちらも見ていただくとさらに理解が深まります。下にリンクを貼っておくのでよかったら見てみてください。前回でブレイクが出来上がりました。今日はその続きから始めていきます。森本先生、今日もよろしくお願いします。よろしくお願いいたします。前回ブレイク明けまでできて、はいはい、いよいよもうかなり終盤にかかってんのかなって思うんですけど、はい、だいぶ仕上げつうかその曲のその、はい、終演までにだいぶ近づいてる感じではありますよね。そうですね。なんでこの後は全体通して疾走感をであったりとかも聞いてて飽きないような構成を、どういうふうに仕掛けを作っていくかってところがポイントになってくると思います。はい、はい、分かりました。今日もよろしくお願いします。お願いします。じゃあ頭から一回、そうですね、聞きたいです。流しましょうかね。はい、という感じでございます。6のドラムラックのシンバルの音ですよね、はい、これを、はい、ボリュームもうちょっと上げてもいいかもしれないですね。シンバルの音のボリューム、はい、ここの青いやつでいいか、もしくは下の
を、はい、何でしたっけ、あの、そうですね、そっち側で上げていただいて、チャンネル EQ のアウトプットで上げていただいてもいいかも、はい、あ、これだけ聞いて、はい、シンセサイザーのメロディーの音が、はい、非常に綺麗なので、うん、この音を生かすためにリバーブをの音とかディレイの音とかで、高揚感、リバーブで高揚感出せればいいなっていう感じが非常にしたので、はい、でリバーブをついてない、あ、いや、なんですけどマスターの方に、このマスター一番下の紫ですね、一番下の、はい、ポンと押すと、でその上にちょっとだけカーソル動かすと矢印が多分出ると思うんですけど、うん、それで広げることができるんで、はい、これちょっと広げていただいて、でそこを今選んでる状態で、そこに、はい、オーディオエフェクターの、リバーブを、リバーブ、これか、はい、お、はい、これをパッと入れていただいて、これでディフューズって書いてるやつですかね、あの一応は右、うん、右のディフューズ、はい、9時ぐらいのところにちょっと落としていて、9時ぐらいまでちょっと落としていただいて、あ、違う、9時、はい、で、その上のリフェクトですかね、はい、それを、はい、リフェクトですね、それを、ちょっと3時ぐらいの方向まで上げていただいて、で、はい、このディケイタイムをちょっとこう高めに設定していただいて、はい、それも3時ぐらいまででいいですかね、はい、今これでかなりリバーブがかかっている状態になっていて、全体にっていうこと、そうです、そうです、全体にかかっているんですけど、そのドライウェットっていうところ、ドライ、スラッシュ、はい、ウェットって書いてるやつですね、はい、そこをそこで、まあ、かかり具合のレベルを調整できるので、うん、あのそれを、まあ、一番下に落としていただいて、そうですね、はい、ゼロでこれでかかっていない状態で、で、うん、このブレイクの後半にとか、あと一番最初の方のちょっとブレイクかかっているところに少しかけても面白いかなと思ったので、ちょっと最初の方に戻っていただいて、はい、と言っても何小節目ぐらいでしょう、その33小節目33ぐらいありますよね、の、はい、マスターの、もう一回マスターをちょっと選んでいただいて、はい、でドライウェットをちょっとクリックしていただいて、はい、そうすると出てきて、点々点が一番、はい、一番下に出てくる、かかってないからか、お、あ、そうですね、かかってないから下にあるんですけど、はい、ここポンと押していただいて、はい、でもう反対をですね、41の手前にこう、41ですかね、手前41ぐらいのところをポンと押していただいて、はい、でそこを、はい、あのもうちょっと細かく、拍であったりとか、まあ、譜面の中みたいなので広げていただいてもいいですか、拡大していただいて、あ、ここ、はい、はい、だいぶ細かくかけていくんですね、そうですね、そうか、はい、で41小節目のところにちょっと行っていただいていいですか、小節目、はい、はい、でこれのさっきこう点ポンって押したじゃないですか、それの場所をもうちょっと手前の 40.3 のところにこう移動する、40.3、はい、ここですね、はい、あ、お、あ、上げちゃった、はい、切っていただいて、でその1個だけ手前のところにもう一回ポンと押してもらっていいですか、ここら辺、はい、そこら辺で大丈夫です、ポンと押して、なんでこの手が出てくる、なんでしょうね、はい、でその点をですね、あの思いっきりこう上に持ち上げてもらっていいですか、はい、そうですね、それを、そうですね、で 80% ぐらいで、でそ の, あの 80% ぐらいのものを右に40.3 のところにスライドしてもらっていいですか、そんな感じですね、はい、はい。で一度それを30小節目ぐらいから聞いてもいいですかね、はい、あ、これでもうかかってる、あ、そうか、はい、そうか、そうか、いきます、はい、
全然違う風に聞こえてくるんですね。すごい。そうですね。で、リバーブの、はい、あ、そうです。ちょっとエフェクターをかけるタイミングをちょっと遅くにかけたいなと思ったので、はい、最初からエフェクターが徐々に上がっていくと、最初のなんですか、輪郭がしっかりしてる方の音もすごいかっこいいので、なんでこれを1,2,3だから37小節目から、リバーブの音が上がっていく感じでもいいかもしれないですね。ここら辺から、はい、ちょっとずつ上がってなくて、あ、そうですね、そこ15とか20ぐらいまで上げておき、あ、そこぐらいまで上げておいてもいいかもしれないですね。かっこよかったですね。これの方が展開がこのブレイクの中に2回起こってるようにね、聞こえるので、はい、そうか、はい、すごい全然違う風に聞こえました。面白い、はい、で、リバーブのエフェクターの中のコーラスって書いてあるところ、はい、これの丸い黄色をちょっと右上に、コーラス右上、はい、右上に、そうですね、ぐらいでいいかなと思います。ちょっとこれでコーラスがかかる時の音が、はい、高音部分の方にコーラスをかけて音を発生してくれるので、はい、中高音域のその低音の方がちょっと消えやすくなるかなという感じで、これでもう一回だけ30小節ぐらいか、はい、はい、いきます。リバーブの今、棒グラフ出てるじゃないですか、赤いやつ上の譜面のところに、うん、あ、はい、それの山をちょっとだけ下げてみましょうか、はい、多分60とかでもいいかもしれないなと思います。はい、33ぐらいからでもいいかもしれません。はい、はい、感じなかった。そうですね。つながってる感じがしました。この、はい、この辺、このやつとかの。そうですね。つながってる感じがして、すごい良かったですね。はい、じゃこれはもうこれでいいのかなっていう感じです。はい。はい、で、次は大きなブレイクですね。その辺からブレイクが入るんですけど、もうちょっと最初の方はそれでいいかなと思うんですけど、さっきと同じように97小節目のところに、はい、ね、そうですね、どっからぐらいからがいいだろう、81ぐらいから97にかけてリバーブがこう徐々にかかる感じで、はい、はい、分かっちゃいました、これ、はい、でも100ぐらい行ってもいいかもしれません。ここは、はい、ここはちょっと思い切ってで、はい、一回これで聞いてみたいですね。あ、はい、はい、この辺から、はい、67、
ななるんですね。音がなんか本当にもう、はい、リバーブがかかりすぎてなくなっちゃうっていうか、なんかそうなんですよ。そんななるんですね。へえ、はい。で、最後のなんかメロディーだけになるところが非常にかっこよくかった、かっこよくなるので、では、マスターの、あのリバーブがかかるピークを95で調整し、95までして、90、あ、すみません、96にしましょう。96。はい。これで89小節目ぐらいから聞いてもいいですか？リバーブのピークを今100にしてるやつをやっぱこれ60ぐらいの方がいいかもしれないですね。つながりが見えた方が、そうですね、ぐらいの方が、もしかどうですかね。ちょっと一回これで聞いてもらって、はい、どうだろう。いや、うん、あ、なんか、うん、もうちょっともうあと一声かなって感じですね。あ、どうですか、音のエフェクターのかかり具合どう思いますか、はい、もうちょっとリバーブ、ハイハットの音、シンバルの音が結構音が輪郭がしっかりしてるんで、はい、うんうんうん、ここをぼかした方がいいのかなと思ったりとかもしたんですけど、確かになんか残ってる感じがちょっと気になるのは気になりました。そうですよね、はい、なんでそやっぱりちょっとリバーブのピークを今60にしてましたけど、80、70とか80ぐらいにでもいいのか、はい、はい、と、あとここのマスターにあの EQ チャンネル入れれますかね。EQ チャンネル、なんかローの音が残りすぎてるなっていう感じもしたので、チャンネル EQ、 はい、あ、はい、でそのローのところをちょっと押していただいて、はい、本当押していただくとまたこの点点点が出るんですけど、はい、はい、で96のところポンとしていただいて、はい、で次はどこ、89ぐらいがいいかなとしていただいて、で、90、そうですね、6の手前、1個手前をぐっと下げて、はい、そうですね、はい、こんな感じで、どうでしょう、これでいいかも。じゃあその前からいきます。はい。
最後あの音が、うん、7、8の音だけが聞けたらかっこいいなとちょっと思って、はい、なんでそれ以外の音が完璧に消えるようにしたいので、うん、ちょっと面倒ですけど、うん、ドラムラックの5の、はい、今リバーブって出てるところをミキサーに変えていただいて、はい、リバーブをミキサーか、はい、ミキサーに変えていただいて、はい、スピーカーオンオフありますよね、それを、はい、96と7の間をオフにしていただいて、ここをポンと押していただいて、もう1個あれか、そうですね、こういうことでしたっけ、あ、はい、そうですね、そんな感じで、で、ドラムラックの9のところもちょっとしてもらっていいですか。あ、はい、あ、そっか、この子あれだから、うん、リバーブエコーなんで、はい、時間がかかってるんです、ね、そうなんですよ、なんでスピーカーをで、あ、間違えた、これでいいかなと思います。ちょっとなんで手前から、あ、はい、いきます、はい、残りましたね。残りましたね。で、はい、マスターの方のリバーブをちょっとの、はい、チャンネル EQ って書いてあるところのちょっとリバーブにしていただいて、はいはい、で、さっきそのリバーブの音を消すのをマイナスを97にしたんですけど、やっぱり96にちょっと移動してもらって、あ、このもはい。はい、これですごい良くなるんじゃないですかね。あ、ちょっと聞いてみます。はい、ちょっとリバーブ完璧に切れすぎてるので、でしたね、そこのちょっと間ぐらい、そうです。そこのリバーブのゼロになってるところを、はい、はい、30か40ぐらいまで上げてもらう、そうですね、それぐらいで、で、97のところでゼロに、そうですね、完璧に切ってしまっても。あ、で97のところまでその40をこの真横でこう動かしていただいて、あ、はい、あ、で、ではなく、それをあ、こっち、え、でしていただいて、その97の1個手前でポンと1個置いて、でそれを上に音を上げていただいて40ぐらいまで、これどうでしょう、こういう感じですか。はい、お、ちょっとどうなるだろう。はい、もうちょい余韻残しな感じですか。そうですね、いや、こんなもんちょっと分かんなくなってきましたが、ちょっとこれで一旦ここ、一旦そうですね、ここで行きましょうか。はい、はい、で、で、ブレイク明けがありまして、うん、そのドラムラックの5のスネアの音ですよね、はいはい、これを97から
104小節目までちょっと音を消しましょうか、はい、一旦消し、はい、はい、こんな感じで、でブレイク明けで8小節だったらスネアの音が新しく入ってきて、なんか音が増えた感じにさせつつ、ハイハットの音をちょっと減らそうかな。譜面をちょっと開いていただいて、ハイハットオープンの909を、これちょっと音を消して、はい、それを112小節目までこう、コピーしてもらって、これをコピーして、はい、112まで、はい、あ、OK ですね。で、はい、その後にドラムラックの6の、はい、ライドのシンバルの音をここからオフにしましょうか。オフに。ここから。はい。そうですね。で、これなんでこういうことしてるかっていうと、あの、ブレイク明けで全部の音がドーンと出るんですけど、その後に、あの、音を減らしていったら勢いが減ってしまうので、あの、ブレイク明けに全部の音をドーンって出すんですけど、スネアっていう、こう、わかりやすい2拍4拍に出てくる、まあ、ヒット音みたいな音なんですけど、それを、あの、後から付け足すことによって、さらにこう、勢いのがあるまま、展開がついてる感じになるんですね。はい、で、そこでその2拍3拍っていう表の拍でこう、何ですかね、この、アクセントが来るので、そのタイミングで、あの8ビートの裏で鳴っているハイハットの音をちょっと消したんですね。はい、でも、ライドシンバルっていう金物の音で、高音の方で鳴っているものは置いてあるので、はい、あの、その勢い的には変わらないはずなんですよ。ちょっと聞いてないので分かんないんですけど。うん、で、うん、でも、あの、ライドのシンバルもやっぱりずっと鳴りっぱなしだと、あの、聞いてる方も飽きてくるんで、うん、今、ブレイク明けで16小節、ライドシンバルが鳴っている状態なので、うん、まあ、17小節目からこのライドシンバルの音を消すんですけど、この消した時に、その手前までハイハットのそのオープンでアクセントになっているものが消えていたので、うん、それをまあ、プラスすると、うん、さらに良くて、で、ここで、16小節にプラス8で、何ですか、24小節聞かせて、はい、で、25小節目に、キックの音を、ちょっとこう変えるのがいいかなと思います。はい、なので、はい、どこか、うん、なんで、121ですね。121のキック。はい、で、それを右の方、なんかいっぱいあります。じゃあ、ここにプラス EQ8 を入れたいです。EQ8 をちょっと開いていただいて、その矢印を開いていただくと、はい、ドラムっていうところが出てくるんですけど、ドラム数。はい、で、これの、EQ のスネア123ってあるんですけど、ここら辺がですね、うん、結構使えて、スネア2とかをちょっとつけてもらっていいですか。はい、そうすると、で、これのオンオフのところをちょっと押してもらっていいですか。オン、はい。そう、ここを押すと、はい、あのカーソルのところが、デバイスのオンオフになってくるので、121のところで一回ポチッとあの赤の点線のところを押していただいていいですか。はい、オフ、はい、で、で続いて129のところもちょっと押してもらっていいですか。はい、はい、押していただいて、でその間をちょっとオンにしていただきたいので、うん、これをちょっと上げて、はい、そうですね、ここ119ぐらいからちょっと音聞いてもいいですか。あの、そのスネア EQ の、うん、はい、
エフェクターをちょっとコピーしていただいて、エフェクターをコピー、はい、これをコピーして、ドラムラックの4ですかね、4、うん、4にも、はい、はい、にも、の下の、そうですね、ここにもちょっとコピーでつけたいので、コピーペースト。はい、はい、つけました、はい。で、ここでもオンオフを、したいので、はい、すみません、今、そのドラムラック4の表記のところに、ディレイ、フィードバックって書いてあるやつあるんですけど、はい、そのディレイを、そうですね、すみません、あ、はい、なってますね、ちょうどいいです。なので、119ぐらいからもう一回聞いてもいいですか。すごい強調されるんですね。なんか、はい、なんですかね、硬くなるというか。そうなんですよ。で、EQ8 をちょっとだけ触りたいです。で、はい、ドラム、どっちでも大丈夫です。じゃあそっち、タムの方行きましょうか、じゃあ、そのドラムブラック4の。はい、1の音を、1をですね、ちょっと右の方に移動させて、いいですね、いいですね。はい、これぐらいでいいかなと思います。音が、要はローの音がより出なくなるので、うん、で、上のキックの音も同様にしていただいて、一応ちょっとだけ、はい、それぐらいでいいかなと思います。はい、で、ちょっとだけ119ぐらいか聞いてもいいですか。あ、はい。よし。ではこれ、まあ、なんでこういうことやったかというと、まあ、さっきの続きなんですけど、音が、まあ、ブレーク明けで勢いをキープしながら、展開を感じてもらわなければいけないので、うん、そのライドを、なんですかね、クラップ、スネアの音を出したけど、その代わりハイハットの音を隠したりとかで、うん、ハイハットの音隠れてるけどライドシンバルが鳴っていて、ライドシンバルを消す代わりにハイハットが出てきたりとかっていうことを繰り返して、うん、で、もう一つの技法として、今みたいにそのローの音をカットして、ミドルの音が、要は低音域、中音域で鳴ってるものの、特にその低音域のその周波数をカットして、うん、な感じで、まあ同じリズムなんですけど、主張している周波数を変えることによって印象ってガラッと変わるじゃないですか。うん、はい。で、それを、ちょっと本当にそれを、ただただそれの、なんですけど、で、ただその低音からローにドンって戻るときに、もうアクセントがもうちょっとあってもいいかなと思ったんで、例えば128小節目のキックとかの音は消しちゃってもいいかなと思って。うん、おー、へー、はい、まるっと。そうです。こんな感じ。あ、はい、そしてそっか、次の音が。際立ってくるってことなんですね。はい、ドラム4の方も音消してもいいかもしれないですね。ここも。そうですね。はい、消しちゃって。で、その後にさっきと同じように、スネアのドラム5ですね。5のドラムラック。はい。の、129から、はい、音はもう消してもいいかなと思います。なんで、消す。こういうことか。加点もいいと思います。はい。なんかこの感じ森本さんの DJ っぽいですね。あ、そうですね。こういうなんですかね、アクセントつけるために定期的に音を無音にするっていうのって、うんうん、よくあるこう セオリーとしてよくあるんですね。なんか結構一曲としてみんな聞くときに、シャーロット・デビッドであったりとか、まあ要は有名な
DJ の曲とかアミリレンズであったりとか、まあ、テクノとかそうですけど、あと、まあ、ペギグーとか、まあ、いろんな人いるんですけど、そういう人のって結構ブレイクがしっかりしてるんですね。今作ってるような感じで、なんか一曲として、うん、曲として聴けるようなもの多いんですけど、ただ DJ するときにリッチ14みたいにそのパーツみたいなものを組み合わせる人とかってあんまりブレイクがたくさんある曲使わないんですね。で瞬間的に音がぐっと減ったりとかして、でまたドンと戻ってきてっていうので、また瞬間的に音がなくなってドンって出てくるっていう、その大きいブレイクがないものを結構使うんですけど、その時の技法として一瞬だけこのキックとかアクセントとなるなんか目玉となる音を消しちゃうっていうのがあるんです。それで気持ちがハッとなって、なんかまた新しい音とかでローが切れてもう一回ローが出てくると、同じグルーヴなんですけど、もう一回そのローを慎重に聞くので、あ、こんな低音域だったっけみたいな感じの、その新たな発見みたいな、なんか一曲を何回も何回も聞き込んでったら、あ、こういうなんかベースラインだったんだって気づくじゃないですか、はい、それを一曲の中で初見で聞いてもそういう風な心理になるように一回バスッとローを切ったりとかするっていうのが、手法としてすごい効果的なので、なんでちょっと今そういうのをちょっとやってみました、うん、なるほど、はい、ありがとうございます。この場合です、まあ、その辺この辺、まあ、その辺ぐらいからでいいじゃないですかね。はい、出たり入ったりがちょっと激しかったですね。あ、ブレーカー系スネアってもいいかもしれないですね。そのままスネア、もう一回すいません、消したところちょっと、いい、全然ああ、そこではなく、その下のスネアだった、はい、なんでそれをもうコピーしていただいて、はい、トントンって感じで、こんなのが近づいてくる。ハイハットの音もちょっと減らすのやめて、はい、そこもそのままある状態でいいかなと思いました。はい、なんでそれもコピーしていただいて、あ、まあ、すいません、ちょっと元通りにしてしまって。いい、全然、はい。キックとかをちょっと連打させて、なんか、気分を変えてもいいかなとちょっと思ったので、はい、例えば、104小節目のキックとかの譜面をちょっと開いていただいて、例えば 1.3.3 のところに3つの音を、はい、そう鳴らして、で次はその 1.4 を消して 1.4.2 と 1.4.4 のところとか、で次は120小節目、はい、8ビートでどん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 でもいいかもしれないですね。あ、間に、はい、もうそうですね、これで
ドラムラク9の効果音を、はいはい、113小節目にも入れてほしいです。はい、はい、そこと129小節目にも、はい、こんな感じだったらそういいんじゃないですかね、うんうんうん、多分、はい、ここいいですね、ここそこ、はい、すごい、はい、これの112小節目のキックを112キックの、3拍目と4拍目のキックをちょっと消してもらってもいいですかね。 1.3 と 1.4 ですね。 1.3 と 1.4 お、はい、を消すって感じですね。消す、はい、おお、次なくす、はい、でもう一回97小節目から、はい、今なんであのこういうことをやったかっていうと、はい、まあ、小谷さんが作られた、ループ、かっこいいループを最大限こう勢いを残しながら展開を、していくっていうところで、まあ、音の抜き差しとかやってみたら、はい、案外一つ一つ の, あの主張というかキャラクターの重要性があったので、はい、あんまりこうハイハットの抜き差しをやっぱりやめて、はい、まあ、キック の, あの変則の聞く鳴らし方、連打であったりとかをしてちょっとこうアクセントをつけて、なんすか、その8小節終わった区切りと新しい小節に行く時 の, その期待感みたいなのを、持たせるんですけど、まあ、結果あんま音は変わらないんですけど、でそれの2回目の繰り返しの時に音をあのキック消したんですけど、それって、そのキック消した後113小節目にシュワーっていう効果音が出てくるんですけど、はい、それを、耳に入りやすい状態にするために一度、音を低音切ってみんなの意識を中高音域に、向かせて、で、まあ、低音をドンって出るんですけど、気持ちとしては中高音域に気持ちがいってるんでシュワーっととも耳に入りやすくなってくる。うん、でそのタイミングで、ライトシンバルがなくなるんですけど、
ちょっとここで気持ち的にピークタイムなんですけど、そのピークタイムの中のクールダウンみたいなものをさせる、はい、で、でその後にまた、低音のその分かりやすいリズムの四つ打ちを残しながら、まあ、EQ8 を使ってこのコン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 っていうようなキックの音にして、でそれが終わったらまたドンってキックが出てくるんですけど、そこに、そこからまた97小節目からのことを繰り返しても全然おかしくない、はい、はい、なのでここの大きな、うん、繰り返しを、まあ、2回しても全然いいかなっていうぐらいの、まあ、でここが、ブレイク明けからのそのピークの、そのドライブしてるところを維持させようと思ってやったところです、はい、なるほど、はい、なんで今回は、そのブレイクを、より気持ち的にそのなんですかね、リズムをリバーブでリズムを分からなくさせてるのってその、まあ、踊りたいのでリズムが欲しいんですけど、それをちょっとこう見えなくして枯渇感じゃないですけど、ちょっとこう、うんうん、お腹すいたみたいな状態にしといて、うんうん、もう一回こうドンっていう風に出すっていう手法と、そのドンって出た時に、リズムのそのピークを楽しむためのちょっとした変化のつけ方っていうところをさせていただきました、うんうんうん、あ、はい、なるほど、めちゃくちゃ勉強になりますねこれは。本当ですか。本当に、はい、うん、こういうのこんな風に丁寧に説明してくれる人ってなかなかいないですもんね。そうですね、まあ、なかなかそうですね。ね、なんか知っててもあんま別にそんな教えないみたいな感じな、そうですね、なんか自分で見つけてくださいっていう感じがしますけど、すごい、はい、多分照れくさいんだと思うんですよね、自分で作った曲をこういうふうにこういう人で作ってますっていうのって、人がこういう心理になってここでこうなるみたいな、そう、なんかそういう分析みたいな踏まえて、はい、あ、みんな分かってやってるとは思うんですけど、うん、それをちょっと言うのはちょっと恥ずかしいんじゃないですかね。か自分で自分の曲をレビューするのって恥ずかしいじゃないですか。まあ、確かにそうですね。確かにそうですね。はい、すごい、はい。ありがとうございます。ますなので、今回はまあこういう感じなんですけど、次回は、まあ、ここまでいったんで、ここをよりその全体的に整えていく。っていう作業が終われば、あとはエンディングに向かってちょっと本当に終わっていくっていう感じですかね。うん、もう8割ぐらいはもう完成で、ただここからのその2割が要はこれをエフェクターとか使ってその整えていくなので、あ、その詰めがまた結構細かくて時間かけてやっていくものなんですかね。そうですね、はい、すごい。でもこれちなみに私この今まだ無料体験版で、おそらくこの無料体験版の3ヶ月、はい、90日間のうちにこの曲は、はいはい、仕上がってしまうんじゃないかと思うんですけど、はい、仕上がると思います。この感じ、そうですよね、はい、あと今日であと40日ありますってなりました。あ、本当ですか。まだありますね、はい。これを踏まえてやってみて、もう買ってもいいなと思ったら買ってもいいと思いますし、そうですよね、買います、買います。もうこれ、はい、できることは、まあ、森本先生がいてから、はい、いてこそなんですけど、一、はい、曲仕上がることはもう見えてきているので、今回はその、まあ、僕が四つ打ちをメインで作っていたりとかするんで、まあ、こんな感じでお話してるんですけど、はい、でも小川さんって、まあ、いろんなの聞かれるじゃないですか、ダブステップであったりとか、はい、ドラムベースであったりとか、うん、なので、はい、まあ、このソフト使って、ちょっとこうエーペックスツインじゃないですけど、ああいう感じのものを作ったりとかも非常に簡単にできるので、うん、ああ、はい、そう、なんかすごいいろいろチャレンジしてみたいなと思います。すごいこれできることいっぱいあるんで、すごいですよねこのソフト。で、そうなんですよ。で、これって曲作ってまだエクスポートっていうのをされてないと思うんですけど、はい、エクスポートって要はウェブファイルとかで、あ、WAV ファイルですね。で、はい、音をソフトで保管できるんですけど、その WAV ファイルにした要は波形に変換した音源をもう一回この Ableton に取り
込んで、そこをまたですね、あのサンプルとして細切れにして、その間を例えばあの FX インがよくやるこう変な早送りとか巻き戻しとか、あのリズムやってるのにそのリズムに変に音階がついたりとかっていうのを後からどんどんいじったりとかもできるので、本当に可能性は広いです。そうですよね、はい、めっちゃ面白いです、はい、これはハマります、はい、絶対に。なんで今回はこういうちょっと僕寄りの曲になってますけど、あの小川部さんが好きな小川部さんらしい曲も全然作れるので、はい、またね、本当に、まあ、これが完成した後ちょっと自分の曲作りを挑戦しつつ、はいはい、またその中で森本先生のアドバイスなんかいただけたらいいなと思って。そうですね、はい、もう全然そして、はい、最終的に、ね、海外のレーベルからリリース決まりましたみたいな、ね、そうですね、はい、あるのがちょっと私目標として持ってます、はい、この楽曲制作のこれをやり始めたおかげで、はい、まあ、ちょっと DJ の技術は、はい、私自身はそんなに上がったとは思わないんですけど、はい、できればここでミックスした方がいいよなみたいな。でもなんか、あのピッチ合わせることが全然追いついてなくて、で思うようになってないんですけど、なんかあと曲の聴き方が変わったりとか、ちょっともうちょっとその構成っぽいところに注目して聴いてたりとか、他の人がやってる DJ とかをなんか、その曲の構成みたいなまたなんかちょっと、うん、そこら辺を注目して聴いたりとか、なんかそんな風に曲の聴き方が変わりました、この、あの、そうですね、はい、曲作りしているおかげで。確か曲作りをするともう音楽の楽しむその、 あの楽しむ方法が多分普通に聴いてる人よりは増えると思うんですよね。なので、まあ、普通に音楽聴いてるだけがダメとかじゃないんですけど、楽しみ方が増えるっていうのは非常にありますね、うんうんうん、そうですよね、うん、なんかこう、あ、次こんな風な曲作ってみたいなみたいな、今までそんな自分が作るなんて考えもしなかったんですけど、なんかそういう気分にもなれたりとか。あ、そうですね、うんうんうん、なんかこういいフレーズ聞いたら、なんかこういうっぽいの作ってみたいで出ますよね、私も、ね、はい、最近誰の曲かちょっと名前覚えてないですけど、ピアノ あのフレーズと、うん、なんかこうソウルフルな男性の歌がこう混ぜてる曲をよく聞いてたるんですけど、はい、それとかなんかそのピアノフレーズかっこいいなと思いながら、うん、そんなの作りたいなとかちょっと、うん、はい、思ってるんですけど、はい、いいですよね、ちょっとそういう目線ができたのも楽しいなと思います、うん、音楽の楽しみ方が一つ増えた感じです。そうですね、変わってきますね、はい、ありがとうございます。はい、です、はい、次回またじゃあこの続き、はい、ということで、はい、また次回もよろしくお願いします。お願いします、お願いします。じゃあ、今日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。はい、ということで今回はブレイク明けからどうやってこう人を飽きさせずにずっとこう盛り上げ続けるかっていう部分をやりました。本当構成に入ってから森本先生が神がかっていて素晴らしいなと思います。楽曲制作をされている方、もしくはこれからチャレンジしようとされている方の参考になれればなと思います。で、森本先生は楽曲制作をしている方、まあ、これからしたいと思っている方、もしくは DJ の方向けにオンラインサロンをされています。詳細は下の説明欄のところにリンクを貼っておくので、気になる方は見てみてください。それでは次回の動画でまたお会いしましょう。バイバイ。チャンネル登録、そしてグッドボタンをお願いします。